はい、始まりました。はい、はい、どうも皆さんこんばんは。聞こえておりますでしょうか。大丈夫でしょうか。佐伯哲です。はい、そしてオリバーエボンスです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。いや、ツイートしてます。ありがとうございます。じゃあポストしてます。あ、いや、ま、もう多分時代の流れに乗れないんですよね、自分も。わかる。もう一生ツイートって言い続けるんだろうなって今も思ってる。いまだにツイッターって言ってますからね。わかるよ。もうわかる。多分一生言い続けるから気にしないで大丈夫大丈夫。仲間がいてよかった。ほいほい。というわけで、さあ、ということで、はい、本日はストリートファイター6のコラボということなんですけれども、はい、どうですか。どうですか。まあ僕は昨日リスナーにボコボコにされましたね。まああのね、基本的に視聴者参加方はボコボコにされるもんだから。いや、でも僕お情けでマスターの人に勝ちましたから。マジか。明らかに後半なんかマスターの人の動きおかしいなって思ったぐらい不可解だったんですけど、なんとか勝ちましたから。いいですね、まあ、今回も活躍も、はい。鉄はどう、経験は、格ゲー経験とかはあるのかい。一応格ゲーは、ストリートファイターでいうと2のターボとウルフォーやってましたね。なるほど、ウルフォーやってるんだ。はい、ゲーセンでずっとやってました。あ、じゃあ多少のコマンドとか、もう昇竜コマンドとかそれぐらいは分かる感じか。分かりますね、はい。うん、あ、じゃあもう問題ないんじゃないですかね。マジっすか。うん、まあ、あとはあれですね、あの緑色のオーラ出しながら走るやつだったりとか、そこら辺ですかね。うん、あれ未だに僕もね、使いどころが下手でうまくできないから。いや、あれマジでみんなうますぎるんですよ、逆に。うん、いや、まあ、とりあえず今日はそこら辺をマスターしていけたらと思います。はい、じゃあやっていきますか。はい、よろしくお願いします。はい、そうだね、まあまあでもね、 あれだよね、23時対抗戦。そうなんですよね。僕ら同じチームだけど、はい、まあ、正直でもね、なんか初心者枠が分からなくてわーわーやってもそれはそれで楽しいかなっていう気持ちはあるんだけどね。確かにレバガチャでも全然戦えますからね。うん、そうそうそう。しかしそれでマノンを選んだか。いや、僕はケツとタッパがでかい女性好きなんで。ああ、いいですね。お願いします。まあ僕も同じ理由でマリーダ使ってますけど。いいですよね。そう、あれうまく出ない、技が出ないな。ちょっと待ってね。え、自分も昨日しこたま練習したはずなのに全然出ないですね。はいはい。わかる。アケコンか。そう、アケコン ね、昨日ね届いてて、ちょっとね試しに使ってみたんだけどね。え、いいじゃないですか。全然やっぱあのパッドとか僕コント P5 なんだけど、コントローラーになってるから、さすがに今日明日で慣れらんことはできないなと思って、一旦コントローラーやってるよ。なんか結局あれなんですよね、うん、自分がいかに慣れ親しんでるやつでやるかって話なんですよね。そうなんだよね。そうですよ、自分逆にコントローラー全くできないですね。分かんなくなっちゃいます。あー、もう終わったー。あー、終わった。そうね、じゃあちょっと何個か一回トレーニングしようかな。あ、お願いします。はーい、じゃあね、ちょっとね、はい、あとドライブ、これを見てからできるようになりたい。僕もできないんだけど、あのカウンターのやつですね。ドライブカウンターみたいな。そうそう、で僕はせーのって言わないでやるから。あ、ただ絶対にドライブやるからドライブで合わせてみて。了解です。いいっす。いいねー、これだー。若いよ、これが若さだ。素晴らしい。もう一回やろう。じゃ、そっからもうそっから駒投げはずっとやろう。あ、お願いします。いくぞ。あー、いいねー、うまいぞ。あー、うまい、うまい、おいしい、とてもうまい。素晴らしい。シェフを呼んでこい。シェフ。素晴らしい。貝原さん、ありがとうございます。誰だこれを作ったのは。スト6を作ったの俺だが、お前か、お前はクビだ。出た。いや、あー、素晴らしい。この会話の引っ掛けにも引っかからない。いや、任してくださいよ。完璧、やるじゃないか。メーター、僕今まで何のメーターなんだろうってずっと思ってたんですよね。そうそうそう、だから逆に自分が使いすぎちゃうとピンチになる。なるほど、これを連発すると危ない。おー、今か、いいね、任してください。いいね、困らない困らない困らない。あー、惜しい、惜しかった。あー、クソ、ついうっかりマリーザの技出しちゃう。いや、戦ってみたいな、マリーザ先輩の。やってみるか。ちょっと楽しみです、めちゃくちゃ。なんかすごい好きって話は伺ってたんで、うん、こういう感じの。いや、もうね、理想よ。
その推しキャラやっぱ強くしていきたいですよね。わしたいよね。あーはい、でもそれね、それでもいい、飛ぶからさ誰ができない、追撃ができない。あ、なるほど、うん、やばい道は長いな。じゃあマリーザ使ってみようか。お願いします、お願いします。しかもこのマリーザやばくてさ、はい、この衣装、衣装が、衣装なんかマジで花山薫みたいな衣装を着てる時ないですか？あるある、ありますよね。いやその衣装なんだけど、そうそうそう、これでちょっと見てほしいものなんだけど、カラーリングをねちゃんとね全身に見て分かるんだけど、え、なんだろう、カラーリング、もうだいぶオリバーエヴァンスなんだよ。確かに本当だ教授だあ、さあどう来る、痛い、やだー、それ嫌い、やめて、危ない、やめて。いやもう全部その言葉自分返せますよ、そんな言葉それはそう。あー違う、これ暴発した、やべえ、やーべえ、あー違う、あーちょっと、あー出せなかった焦ったー、出せてたらなー。いやでも全然ピンチなかな。いやー、いやでも最後の僕この姿好きなんですよね、お姫様だけの戦士を称えるみたいな ね、かっこいいよね。いやでも実際そういう意識らしい実際なんかこい、このキャラ悪いキャラだと思ってたら、うん、結構いいやつっすよ ね。そう、しかもあのあれなんだよ、副業は裁縫師なんだよ。かわいい。そう、アクセサリー作る人超かわいい。そう、素敵なんですよね。あのワールドツアーモードでね、結構いろいろストーリーとか、あの師匠にできて、師匠になった後に信頼度上げるとストーリーが解放されていくっていうね。え、そういう、え、あるんすか、あれってそういうやつだったんすか。俺てっきりキャラ作って、そういろんなキャラから弟子入りできる、世界中の人と対戦できるようなやつだと思ってたんすけど。あ、じゃあワールドツアーモードはあれだよ、世界中の俺より強いやつに会いに行くモード。あ、へー、竜みたいなことできるんだ。あ、もう竜の弟子入りもできるよ。あ、やばい、普通にストーリーとして面白かったな。じゃあちょっと後で。あー早っ、うん、はい、痛い。いや、さすがにそう意識してないけど。いや、なんかめっちゃ環境音入っちゃうんですよね。あー、やばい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 、モデルができなくなるブーバッ、ハートマーク、でもハートマークだ、かわいい、かわいい。これから流行る、これツイッターで、かわいい。これからね、インスタとかで流行るんですよ、あの顔面ハート、猪木さんみたいな感じで闘魂注入みたいなやってもらう方とか。そうそうそう、いやインスタとかでね、顔面ハートが流行るんですよ。いやでも本当に本日はありがとうございました。こちらこそありがとう。いやでも全然強いよ、全然戦えてる。え、ちょっと頑張ります、当日はちょっと、うん、とりあえずしこたま練習してコンボ出せるように頑張ります。投げのね展開うまいし、投げの今投げようと思った時に思い切りがやっぱいいから。あ、ありがとうございます、うん。いやちょっと逆に本当にガチャガチャだった場合だったら多分一番怖いと思う。いやそこっすよね。そう、ガチのガチャガチャだと何も分かんないから、本当にジャンキングだからあの多分相手も何入力してるか分からないし、こっちも見切れないしみたいな。もう昔身勝手の極意使ってるから。いやいや、強すぎるいやでもマジで今日一日でめちゃくちゃ強くなれたと思うんで、うん、いや実際強くなったと思う。僕もだって油断したら勝てないもん。いやでもありがとうございました。じゃあ、いや楽しかった。ちょっと当日頑張りましょう。うん、同じチームですからね、頑張りましょう、はい、頑張りましょう。いやもうライ君とかとやると100戦近く、なんか30戦ぐらいやって一勝もできないからさ。強すぎるでしょ。なんかね、1本は取れるんだけど、はい、勝ちきれないんだよな。2本目が。そうそうそう。いや、ちょっとお願いします。あ、つながるね。一発目入ったら、はい。あ、こう入ったら斜め下を押して、ガードしてもらっていい？あ、了解です。斜め下。そう、この瞬間に当たった後に。あ、了解です。斜め、後ろ斜め下。はい。これだったね。で、繋がるか試したみたいから。あー、繋がんないね。あこっちは繋がるから。じゃあもうこっちの方が確実性は。あー、確実だね。オッケーオッケー。了解です。あ
ライクそんな強いんだ。もうライクンやばいよ。はい、他に何人かやったけど、はい、数えるほどだけ別の 2,3 人の方やらせてもらったけど、はい、僕の体感はライクンがちょっとダントツだったな。やったことある人だと、いや、やばいっすね。そんな強い人が同期に、うん、すごい恐ろしいな。リト君も鬼強いよ。いや、リト君、ザンギ、なんかよくやってますよね。ザンギはマリーザがちょっと相性いいけどさ。いや、すごい、多分僕、ボッコボコにされる自信あるよ。いや、めっちゃ怖いっすもん。だって、うん、ザンギフの投げで HP4 分の1ぐらい持ってかれるんで。そうだよね。でマノンも最終的にそれできるから。あ、そうなんすか。そう。あ、でもゲージ後のマノンはもうそれできちゃうから。しかもマノンは何がいいかっていうと、ジェイミーとか違ってゲージをね、ラウンドを引き継ぐんだよね。リセットされないんだよね。だから最初になんか3とかもう貯めといたらもう後半めっちゃ強いみたいな、うん、やばいっていう。そう、だから正直マノン相手にはストレートで勝ちたいよねっていう。いや、確かに。そういうプレッシャーがマノンにはある。なんかもうコンボつなげてって何もさせないまま勝ちたいみたいな、うん、そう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 。なんでかと、ほら、要するに1回勝たせちゃうと3戦目があるじゃん。あ、そうっすね。で3戦目はもうだからゲージ溜まりきってる可能性が高いわけだから。確かに。なるほど。そうそうそう、まあ、みんながメダル5って言ってたのこれなんだ。なるほど。そうそう、メダル、あれがメダル。なるほど。なんか知らないけど攻撃力が上がってるなって思ってたんで。